バンコ、デルムトゥオソッコルッソは、イタリアのプログレッシブロックバンドの名称。バンド名の元の意味は、共済銀行。単にバンコとも表記される。1969年にビットリオとジャンニのノチェンツィ、兄弟が中心となって結成され、後にフランチェスコ・ディジャコモが加入して人形が固まる。1972年、アルバム、バンコファーストでデビュー。 このアルバムは壺型貯金箱を模した変形ジャケットで発売された。これに収められている暗息の鎮魂曲はバン子の代表曲の一つとなり、アルバム自体もイタリアのプログレッシブロックの幕開けを飾る一枚とされている。1975年、プレミアータ・フォルネリア・マルコーニの抜擢でイタリアン・プログレトの縁ができた、イギリスのマンティコアレコードから英語詞を採用した。 アルバム、イタリアの輝き番子登場を発表し世界進出。しかし、PFM ほどの世界的反響は得ることができなかった。1990年以降はライブを中心に活動している。2014年2月21日イタリア時間午後6時頃、ジャコモが交通事故により死亡した。世界進出後は、この表記が一般的。インスト作であり、 ジャコモの歌唱は入っていない。名義上はジャコモのソロ作だが、バンコのメンバーも演奏に参加している。ありがとうございます。